不動産屋さんの階段です。事故物件ではないのに怪奇現象が起きる物件もあるんですよね。それってよく調べたら告示義務が外れているだけだったり、別の原因があるのかもしれません。これは私の知り合いのみゆきさんから聞いたアパートにまつわるお話です。今から数十年前、みゆきさんが20歳の頃、東京の三鷹にあるアパートに住んでいました。それは典型的なモルタル2階建てのアパートだったそうで、みゆきさんはその1階の4部屋ある一番奥の部屋に住んでいました。そしてみゆきさんの部屋のちょうど真上の部屋には、みゆきさんと同世代の女性が住んでいました。そんなわけでその女性と挨拶をするようになり、たまに立ち話をしたりで、だんだん仲良くなっていきました。その女性は朝子さんといい、実家は青森だそうで、東京の大学に通うために一人暮らしをしているということでした。ある日、朝子さんがみゆきさんに自分の部屋に遊びに来てほしいと誘ってきたので、早速部屋を訪ねたそうです。そして朝子さんにいらっしゃいと招き入れてもらって、みゆきさんが中に入った時でした。みゆきさんは背筋がゾクッとしたそうです。普通の同世代の女性の部屋で特におかしなところなどないのに、なぜか空気感が真下の自分の部屋とは全く違いました。実はみゆきさんは少し霊感のある方でした。それでもみゆきさんは余計なことは言わずに、出されたコーヒーとお菓子を食べながら普通に振る舞って朝子さんとガールズトークをしていたそうです。しばらくすると朝子さんが突然こんなことを言い出しました。ねえみゆきちゃん、この部屋なんかおかしいと思わない？そう言って視線をお風呂場の方に向けたのです。みゆきさんは何と返事をしたらいいか戸惑いましたが、それどういう意味？と聞いてみました。すると朝子さんはじーっと風呂場のドアを見ながら神妙な顔で、あのね、風呂場のすりガラスのドアの向こうに時々男性が歩いているの、というのでした。それを聞いた瞬間、みゆきさんの背筋に氷が走ったそうです。心の中で、やっぱりこの部屋おかしいんだと思いました。朝子さん曰く、閉まっているすりガラスの向こう側で男の人の歩く足が時々こちら側から見えるということでした。そのため毎回お風呂に入るときはこわごわと扉を開けて入っているそうです。また朝子さんは続けて、別の日には私がこたつでうたた寝をしていた時に起きたのと言ってこんな話をしてくれました。その日朝子さんはこたつで勉強をしているとうっかりうとうとしてしまい、こたつの机に頭をうつぶしてうたた寝してしまったそうなのです。すると突然体が動かなくなり、金縛りのようになりました。意識はあるのに体を起こすことができず、眼球しか動かせなかったそうです。それで朝子さんの視線の先には大きいタンスがあったのですが、それに自然に目が行きました。するとそのタンスの上から男性の上半身が頭からだらーんと背中を向けた状態でぶら下がってきたというのです。それはまるで逆さづりにされた人のようだったそうです。あまりの恐怖に朝子さんはその直後意識を失ったのか記憶がなく、次に我に返った時はそこには誰もいなかったということです。朝子さんは、このアパートは事故物件ではないのに怪奇現象が起きるのはおかしい、きっと建物自体に霊道がかかっているのではないかと思うとも言っていました。それで同じ建物の真下のみゆきさんの部屋ではどうなのか知りたかったようでした。当然みゆきさんは自分の部屋では何も起きていないと答えて、その日は部屋に帰りました。その後みゆきさんはあることを急に思い出したそうです。それはどれくらい前のことかよく覚えていないそうなのですが、隣の建物が火事になったことがありました。みゆきさんのアパートの隣も同じようなアパートが建っていたのですが、その建物の2階の
まさに朝子さんの部屋の真向かいにあたる部屋から出火しました。その火の元の居住者は中年の男性で、救出された時は命に関わる重体でした。すぐ救急車で病院に運ばれたのですが、その後男性がどうなったかはみゆきさんにも分かりませんでした。ただ状況から亡くなった可能性の方が大きいそうです。霊感のあるみゆきさんには、その男性が助け出される時に部屋の窓から上半身をだらんと乗り出している姿が目に浮かんできたということでした。それでみゆきさんは朝子さんの部屋に現れる男性の霊はこの火災で重体になった男性なのではとふと思ったそうです。またまさかとは思いますが、ひょっとしてあの男性が最後に見たものは窓越しの向かいにいた朝子さんだったのではとも思いました。ただみゆきさんはそのことは朝子さんには言いませんでした。その後も朝子さんは大学を卒業するまで男の幽霊が出る部屋にずっと住んでいました。結局朝子さんは結婚で地元の青森に引っ越していったそうです。後で分かったのですが、朝子さんの実家は神社で父親が神主さんだそうで、勝手な推測ですが、そういった霊的なことに普通の人よりは敏感だったのかもしれません。霊は感じる人のところに寄ってくるとも言いますよね。朝子さんの目の前で起きた火災で亡くなった男性の最後の残留思念を朝子さんは感じ取ったのかもしれませんね。ところで余談ですが、不動産屋さんはお隣の建物での事故までは入居希望者に伝える義務はありませんので、あしからず。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録といいねボタンをお願いします。